今日も天気がいいね。日向ぼっこ最高。ねえ、そこ気持ちよさそうだね。ここは最高に気持ちいいよ。もしかしてここの場所を取ろうとしてるの？私が先に寝てたからダメだよ。いいなぁ。僕も空いたらそこに寝転がろう。いつ開くんだろう。